リアージの口当たりが非常に良くなった。これは最新の CX-3 のどのグレードに試乗しても感じる直近の商品改良の成果だ。試乗車 XD ディーゼルの FF モデルもそうだった。出足から低速にかけての突き上げによる揺れは新しいサスペンションとタイヤでうまくいなしてくれる。ただ4WD モデルと比べると不快なピッチングではなく水平のバウンジングであるが、ボディ側に揺れが生じる場面がある。サスペンションの設定の差もありそうだが、 4WD は車重 60kg 増しで、その分がうまく揺れを抑えつけているのかもしれない。とはいえコンパクトなボディに対し重さ、大きさのある18インチタイヤの組み合わせだから、マッチングはかなり突き詰められているとは言える。ステアリングの滑らかなフィールは相変わらずだ。改良型シートも、過日、試乗会での短時間の枠内で試した時から、印象が好転。個人的には CX-3 では、視界の確保のため、座面は、やや高めにセットするのが好みだが、もちろん不都合なく適切な姿勢が取れ、長時間ドライブでも疲れ知らずだ。エンジンも長時間走らせている間にエンジン特性に最適なアクセル操作が得得でき、街中でも無駄なく十分にスムースな加速が得られる、そんな走らせ方を実現している。高速走行時のパワー感も全く不満はない。その意味で現在の 1.8 リットルディーゼルターボはとても扱いやすいユニットだ。さらに望むなら限定的な場面で室内に届くディーゼルのカラカラ音が遮音されれば、デミオとの価格差分の説得力と上級感が一層高まると思う。ちなみに今回は記録写真を示したような高燃費を確認満タン時の給油量から計算した燃費は 20.5kmL で、カタログの WLTC モードと車の燃費計の数字をわずかだが上回る数値が確認できた。全体のざっと7割程度が条件のいい高速走行で、残りは渋滞、街中も含まれるリアルな使い方だったから、満足度の高い燃費が得られたケースだった、と言える。5つ星評価パッケージング、インテリア、居住性、パワーソース、フットワーク、おすすめ度、島崎七尾陣アゲッジ会員、モータージャーナリスト1958年、東京生まれ。大学卒業後、編集制作会社に9年余り、勤務。雑誌、単行本の編集、執筆、撮影を経験後、1991年より、フリーランスとして、活動を開始。以来自動車専門誌ほか、ウェブなどで、執筆活動を展開、現在に至る、便宜上ジャーナリストを名乗るも、一般ユーザーの視点で車と接し、レポートするスタンスをとっ